ともチーム、はい、ということで今日はね、もうね、本当に忘れました。でも誕生日だったから許してください。誰に謝ってるのか分かったとにかく今日は最近爆買いしちゃった購入品紹介。この間重大発表をさせていただいたんですけども、その中で誕生日が来たということで、でもここ最近誕生日何をしたらいいか、何をされたら一番嬉しいかっていうのが考えてもあんま思いつかなかったので、今年は自分のためにたくさん自分でプレゼントを買おうって思ったんです。去年起業して、去年っていうかもう今年かな、起業して、それから結構1年間とかは無償で自分の会社を大きくするために会社にお金を入れたまま、自分にはあんまりお金を入れずにというかほぼゼロで無償で働いた1年だったので、そのご褒美も込めて自分のためにドーンとプレゼントしたいなと思ってはいたんですけど、思いのほか大切にしてきました。カード名声怖いでも実はこう見えて私結構貯金派なので、普段あんまり爆買いしないんですよ。なので今まで YouTube 動画でも購入品とか爆買いしたっていうのもやってこなかったんですけれども、まあ、ちょこちょこは買ってますけどね。でも爆買いっていうのはあんまないんですけど、今回はドーンとね買いすぎちゃったので、もう自分の中だけにしまっておけなかったんですよ。なので今日は皆さんにご紹介したいと思います。まあ、あくまでもこれをね毎月とか半年に1回とかやってるわけじゃなくて、今回は、まあ、誕生日ということもあり、半目を外して買ったぞという動画なので、まあ、その気持ちで見ていただければ嬉しいなと思います。まあでもね、一生使えるものをね買えたので、私はすごく満足だってます。それではご紹介していきましょう。それでは最初のブランドは私の大好きな、じゃーん、セリーヌです。セリーヌはバッグもめちゃくちゃ可愛いんですけれど もうここ最近のお洋服がめっちゃ可愛いです。私はお洋服で言うとハイブランドで考えたらセリーヌがダントツ多いです。それぐらいセリーヌのお洋服は着やすい。私ちっちゃいんですけど華奢なサイズ感もあるし、形とかディティールも今っぽくてとっても可愛いです。めちゃくちゃ王道なこちらの T シャツを買いました。これ XS なんですけど、ちょっとビッグサイズ T になってます。これの去年出た T シャツのもっとねタイトめなセリーヌロゴの T シャツを持ってたんですけど、それは白い T シャツでめちゃくちゃ使えたので、今年は黒のビッグシルエットになってたんですけど、これ1個持ってるとちょっとメンズっぽくデニムに合わせたりとかも可愛いし、この後見せるミニスカートを買ったんですけど、このミニスカに合わせたいなと思ってこの T シャツを買いました。続いてはこちらのミニスカートです。じゃーん、かわいい、ラインストーンキラキラの。昔はこのキラキラのラインストーン大好きだったんですけど、最近はキラキラを卒業してるんですけど、ミニスカコーデ Y2K ファッションしたいなと思って、このセリーヌのスカートでキラキラがあしらわれてるのが珍しいなと思って、これ多分そんな少ないんですよね。おすすめされてしまったので買ってしまいました。さっきの T シャツにこのキラキラスカートちゃんを合わせていきたいなと思います。続いて、まあ、これも結構遊び心満載なんですけどじゃーん、クロップド丈のねシャカシャカ系のアウターっていうかジャケットなんですけど、これすごい軽くて結構これも派手なんですけど、これもね Y2K ファッションか踊ってみたを撮りたくて、そういう時に映えるなと思って、これは遊び心も踏まえて買いました。でも着たらすごい可愛くて、私154cm ちっちゃいので、このクロップド丈ってすごく好きで、よくアウターとかもクロップド丈買うので、このセリーヌの珍しいアウターを買いました。フードもついてるんで、これ結構意外と軽いし持ち運び楽なので意外と着るんじゃないかなと思っております。そして最後はこれはねめっちゃ可愛いですよ。じゃーん、入りきらない。これはコーデュロイのピンクのビッグアウターです。見て見て、ここにさりげなくセリーヌのロゴが入ってます。さりげないのが可愛いですね。このコーデュロイのアウター、このスミピンク、本当にこれは珍しくて今年の秋口に行きたいなと思って買いました。これ今から着るのかもしれない。これも意外と丈感はそんな長くないので、まあ、クロップまではいかないんですけど、ちょい短めなので私が着てもいけるかなと思って、ちょっと一回見たいというところで着てみたいと思います。今日ここがボリュームスリーブなので、え、かわいい、こんな感じ、かわいい。これもねフード付きなので、しかも結構ビッグフードで、こんな感じでかわいいちゃんです。締めてもかわいいですね。
チャームもね、セリーヌロゴになってるので、はい、これは多分私のインスタとか YouTube にもたくさん出てくるんじゃないですかね。アウターってやっぱたくさん着るので、いいの持ってるとずっと着れるかなと思って買いました。はい、続いてはじゃーん、シャネル。シャネル買うのもう5年ぶりぐらいです。久々シャネルなんですけれども、最近めちゃくちゃ高いんですよ。本当にバッグで平気で60オーバーするし、もっとするかな、6,780万ぐらいすると思うんですけど、私が20歳ぐらいの時、10年前ぐらいはまだね、25万とか30万ギリギリのところでバッグ買えたりとか、安いバッグだと、まあ、20万前半とかでも買えるシャネルもあったんですけど、今はねもう本当にお高いので、久々シャネルなんですけれども、今回は何を買ったんでしょうか。めっちゃ可愛いですよ。今日この日のために私は箱から開けずに取っておきました。じゃあ今から皆さんと一緒に開封したいと思います。開封するときドキドキしちゃう。オープンしまーす。このねリボンが可愛いですよねドキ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 。私は結構このシールとかも綺麗に剥がしたいタイプ。シャネルは20代の時に結構バッグ持ってるんですけど、絶対箱を捨てずにちゃんと箱の中に綺麗に入れてお家でも保管してます。それぐらいすごい大切に使っています。こんな今回のバッグは可愛い。じゃーん、シャネル22バッグです。見て見て、めっちゃ可愛くないですか。これねリリーローズが持ってて一番欲しかったカラーなんですけど、やだここが外したくないこのバッグめちゃくちゃ珍しくて、何が珍しいかっていうと、まあ、この形はみんな持ってるんですけど、このホワイトにブラックのシャネルロゴっていうのが珍しいんですよ。私本当はもう一個ワンサイズちっちゃいバッグの方が欲しかったんですけど、このホワイトにブラックロゴがもう珍しくて本当に数少ないということなので、ミディアムサイズをしまいました。バッグを肩掛けすると意外とこのミディアムサイズがロゴが目立って可愛いのこのサイズで良かったなって思ってるんですけれども、ホワイトはね普通はゴールドチャームになってるんですよ、このシャネルロゴが。なのでホワイトにブラックチャームが貴重なんです。でもお高かったです。10オーバーぐらいだった気がする。悩んだんだけどもう絶対これなくなっちゃうって言われたんで買ってしまいました。今みんな持ってるじゃないですか。プロ持ってる方多いと思って、私もね汚れちゃうから白いバッグなかなか合わないんですけど、もう買っちゃいました、可愛すぎて。ここがコインみたいになっていて、じゃーん、こんなんです。これねキュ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 ってやって、え激怖、ちょっと待ってテンション上がった。やだー可愛い、見て見て可愛い、この大きさ可愛い。こういうねブラックデニムもブルーデニムもデニムは結構この皮に色落ちしちゃうんですよ。だからデニムの日は持てない。それだけ私シャネルのねバッグ2、3個ブルーになっちゃったりしてるので、それを気をつけて白いワンピースの日とか色落ちしない素材の日だけ持ちたいと思います。でもこんな可愛いの買っちゃった、やばい。シャネルは一生ものなのね、流行りが終わったとしても持ち続けられますし、それがねヴィンテージとして受け継がれていくとか、ヴィンテージで逆に珍しくて価値のあるものになったらいいなと思います。まあどんどんここからもっと値上がりすると思うので、このタイミングで22シャネルゲットできてよかったです。もう言い訳ですけど、いずれ娘にあげたいと思います。嬉しい。シャネルテンション上がった。続いてじゃん、これはですねお靴様です。これセルジオロッシというブランドなんですけれども、私も結構セルジオロッシの靴はいくつか持ってるんですけど、まあ、シンプルなんですよね。このホワイトのこんな靴を買いました。ここのねディールがすごい可愛くて、こうで履くとすごい足が綺麗に見えるんですよね。靴って黒い靴買いがちなので、ミニスカに合わせてこういうちょっとだけヒールがあるホワイトサンダルを買いました。もうここが可愛いですよね。ちょっと S 字っぽくて思ってるんですけど、最近ヒール低いポイントトゥーばっかり買ってたので、ここのヒールの角度が急なもの結構足痛くなっちゃうんですけど、ここの前も上がってるプラットフォームの靴はそんなに足痛くならないので、ヒールが高い靴を買うときは前も高いものを買ってます。
そして続いても靴なんですけど、こちらジャンビトロッシー、のセルジオ・ロッシの息子さんが作ったブランドです。なので似てますね、セルジオ・ロッシとジャンビト・ロッシ。私セルジオ・ロッシしか今まで靴持ってなかったんですけど、このブランドすっごい可愛くて、見てください、わかりますか、ここがねリボンみたいになってるんです。クラシックガーリーみたいなブランドで、大人可愛いが詰まったブランドです。ロージーのお洋服にも合うし、撮影でも使えそうだなと思って靴を買いました。最近はこれぐらいのヒールが一番履きやすくて、ジャンビトロッシーもたくさん買えたらいいなと思います。そして続いてはじゃーん、こちらはマルジェラです。マルジェラの人気シリーズの旅ブーツとか旅サンダルとかあると思うんですけれども、新しい旅サンダルを買いました。ここがね旅みたいな形になっていて、ちょうど私が今履いてるのもこれ旅サンダル、結構前に買ってずっと愛用してるので、私は新しく、ここがセパレートになってて、親指のとこにもデザインが施されている新しい旅サンダルを買いました。ちなみに私の足のサイズは35か35ハーフです。これはもうどんなお洋服にも合うので、デニムにも合うしワンピースにも合うので、ちょっと大人モードに着れる感じ、これから年をとっても使っていけるかなと思って。で、続きましては大きいですよ。じゃーん、どーん、エルメス。このエルメスの大きさはやばい、自分でもびっくり。そして初めて、こんな大きいエルメスを買ったのは初めてでございますけれども、もうこれが大きい買い物でした。じゅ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 、はい、こちら何でしょう。あ、袋イン袋。これ開けるのはさ、本当に丁寧に開けないと怖いですね。じゃーん、こちらエルメスのカシミヤコートになります。お値段です。大きすぎる買い物をしてしまいました。今までいろんなコート持ってますけど、多分私の3大コートに入るぐらいのお値段です。すごいの、この肌触りがね、まあ、カシミヤだからさ、すごい着心地が良くて、なかなかこの黒いロングコートがすぐなくなっちゃう、ずっと置いてあることはないということで貴重で、冠婚葬祭とか、まあ、娘の入学式とか、まあ、いろんな時に今後使えるだろうタイミングがたくさん訪れるかなと思って、これは一生ものですっていうことなのでご購入しました。いやー気持ちいい。タイミングってあるじゃないですか、たまたまあったので次行ったらなくなっちゃうと思うし、今よりももっと年齢を重ねた方がなんか似合ってくるのかなと思って買ったので、今すぐ着れるかわかんないんですけれども、本当に大きい買い物しちゃいました、ね、でもすごく気に入っております。これなんかね、もっとロング丈のコートとか、もうちょっとカジュアルに着れるショートめのタイプもあったんですけれども、私はこの冠婚葬祭に着やすいようなミディアムロングのコートにしました。ベーシックですね。これ着るの今日はパフスリーブすぎるので、まあ、いつかのインスタで着てると思います。この日を楽しみに、エルメスのカシミヤコートが似合う女性を目指して頑張ります。結局気持ちのサイズ着てしまいました。かわいい、待って、写ってる、かわいくない、もう一気に上品。ちょっと中はあれですけれども、こんな感じで着たいと思います。それでは最後でーす。じゃーん、エルメス先生、最後です。これも今日まで皆さんと一緒に開けようと思ってオープンしなかったので、今から開けていきたいと思います。あー、パリパリもしてない、ちょっとしっとりパリパリなんですけど。高級すぎる。いきます。じゃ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 、バッグ、じゃーん、エルメスの新作バッグ。去年の秋冬に発表されたエルメスの新作インザループです。かわいい。シェールダンクルって、ちょうど皆さんこれ流行ってますよね、
この私がつけてるブレスレット、これシェーヌダンクルって言うんですけど、このモチーフがこのバッグに生かされてるんです。ここの部分とここの部分がシェーヌダンクルのロゴになっております。バッグ自体はピコタンっぽい形です。ピコタンプラスシェーヌダンクルのデザインがインザループになっております。これね、本当に使いやすくて、お財布とかも今ってちっちゃいカバンとかだとミニ財布とかの方も多いと思うんですけど、意外と長財布も入るし、ババババババって入れられるし、見やすいのでめちゃくちゃ使いやすいです。私このインザループは初めてなんですけど、ピコタンを持っててすごい使いやすくて大好きな形です。で、ここをねこういう風に留めることもできるので、こういう風にコンパクトになったりもします。これとすごいちっちゃいバッグに見えて、見た目もまた変わって2段階で楽しめるなってバッグになっております。あとね、色もすごい可愛いですよね。エルメスは今だ30代ですけれども、40、50、60と年を重ねるごとにもっと似合う女性になったらいいなと思う憧れのブランドなので、こういうカラーだともっと持ちやすいかなということで、一生大切に持っていきたいなと思います。そしていずれかはね、娘にね綺麗な状態でお下がりあげるたらいいなと思っています。いやー、可愛すぎる。ということで、めっちゃ買いましたね。めっちゃ買いました。まあでも、本当に今回買ったものは一生使えるなってものも多かったですし、娘にあげたりだとか、丁寧に使っていけば長くみんなが幸せになるものかなと思うので、まあ私が一番幸せですけれども、まあ、買って後悔はないです。まあ、人もそうですけど、物との出会いもなかなかタイミングが違ったらもう売り切れてたよとか、あれ欲しいけど手に入らないっていうこともあるので、まあ、この自分の最後誕生日、貴重な誕生日にこんな素敵なのに出会えたということなので、一生大切に使っていきたいと思います。たまにはこうやってね、好きなものを買うっていうことも、まあ、この仕事のモチベーションになると思うので、すごくおすすめです。去年は全然買い物も行かずに会社を大きくするっていうのを頑張っていたので、こういう風に自分へのご褒美だったり好きなものを買えるっていうのも今後のモチベーションにもつながったなと思うので、これからもっと働きたいと思います。最後まで見てくれてありがとうございました。また今日買ったものが私のね SNS とかに載ってたら、あ、これあの時に買ったものだって気づいてくれたら嬉しいです。それでは、バイバーイ。